どうして僕はあの時鍵を渡してしまったんだろう。先生、これって一体。いや、嘘だ。おばあちゃんが人を殺したなんて嘘だ。先生が今日私に渡したあの錆びついた鍵は本当はどこで見つけたんですか？それは本当なの？本当に死体と一緒に埋められてたの？だから錆びてたの？ブレスレットって何？吉田って誰？お願い、先生、私の質問に答えて。落ち着くんだ、マリアちゃん。いや、ごまかさないで。本当のことを教えて。先生言ったじゃない。自分の過去はどんなことでも知らないより知ってた方がいいって先生が言ったんじゃない。ずるいよ。分かったよ。本当のことを話すよ。
あ
どうしたのマリアちゃん。頼む、やめろ。声探してくれ。おい、大丈夫か。おい。マリアちゃん、マリア。4